はい、皆さんこんにちは。中川博司でございます。日頃からの本当にご支援、本当に心から感謝を申し上げます。丸山先生からああいうふうに言われてちょっとこそばいいんですけれども、ですね、選挙戦始まって、ご案内のあった通り今日5日目となりました。合併をした長は安住、そして厚沢川畑滋賀、こういった中山間地域も歩いてまいりましたし、それからご紹介いただきましたけれども、平日の午後を中心に自転車で市内を遊説していてですね、選挙始まってから、まあ、そういうことで私もいろいろ考えさせられることが多々ありました。例えば乗鞍を出発して皆さんに言われたことは、乗鞍のにある大野和小中学校ってあるんですけどね、小学校1、2年、3、4年、5、6年、中学1年、副学級なんです。で、去年8月に文部科学省はですね、そういう小規模校については車で50分以内に行けるところ、1時間でしたかね、行けるところは統合対象校ということになるんですね。そうすると島々にある安住小中学校の方へ行くってことになるんですが、一番遠い人は白骨のね、一番奥からね出てくるってことになるんですが、ちょっとこれ大変、通学が大変だってことが一つあるんですが、もう一個大変なのは地域から学校がなくなったらどうなるか、これちょっと想像してもらいたいんですが、私は親父が三沢山の出たもんですからね、昔は三島文教場は三沢山にもあったんですけれども、それから三次郎にもね、分校がありました。でも学校がなくなるとね、やっぱりね、地域の少子化だとか過疎化だとか、そういうのがね進みますね。活力もねなくなっちゃう。乗鞍のせっかくその自然をが好きで乗鞍に移り住んできたんだけれども、じゃあ子供を育てようと思ったら学校が地域にない、下行かなきゃいけないって言ったら、それはその地域からね、家族もろとも下に降りていっちゃう、そういうことになりかねないなということで、今大野川小中学校を残す、考える会っていうのが PTA だとか地域の長官の皆さんと一緒にあるんですけれども、その皆さんと一緒にですね、実は福島から避難をされている皆さんが今志賀村に寄宿生活8人してますけれども、でまた、島立ちのお宅にこれから下宿で2人入るんですが、そういう皆さんを大野川小中学校に通っていただけたらどうかということで、ホームステイをですね、乗鞍で、やろうよっていう呼びかけを今させていただいて、今少しずつ準備して、1回市民タイムズにそのご案内が出ましたけれども、そうすると、福島のお母さんたちも自分の子供をですね、放射能のないところで育てたいという気持ちがあるもんですから、そういう受け入れ体制ができれば、そしてまた大野和小中学校もですね、子供が増えれば学校の側が残るもんですから、そんなつなぎ役みたいなこともこれからしっかりやっていかなきゃいけないなというふうに強く感じたりですね、この市街地を自転車でこうやって通ってるとですね、結構狭いですね。ここの前の道路はまだ両脇に自転車道ができて広い道はありますけれども、ちょっとやっぱり自転車で通って歩くにもこの松本市内まだまだ狭くて危ない道が多い、指導が多いと思います、宮下議員。それでですね、今これ片倉モールジャスコがね、イオンモールに変わる、それからそこの声優がね今改装してるじゃないですか。本当お客さんが違う店に今集中して動いてますよね。そうすると結構渋滞する箇所が変わりましたね。その近所が結構渋滞してて、それでもしこれやっぱねイオンモールできた時の渋滞対策っていうのはかなり真剣に考えないと。この間市民タイムズに出てたのを見ると、成田あたりまで下手すると渋滞がつながるんじゃないかっていう話が出てましたけれども、多分そうなるんじゃないかなと思います。そうすると私は地域交通政策っていうのをずっとライフワークで取り組んできたんですけれども、この地域公共交通っていう観点から見てもですね、もうちょっとやっぱり郊外に大きい駐車場を確保して、そこから市街地にパーク&ライドっていうんですが、公共交通バスやタクシー自転車で市街地に入ってくるっていうシステムをもうちょっと作っとかないと、ちょっと大変なことになるなということを自転車に乗りながらつらつら思って、これも新たに提言をしていきたいと。安全な自転車道、パーク&ライド、
この選挙戦をしながらですね、まあ、それから報道の地域のです、ね、学校を残すこと、こういったことをですね新たに政策に加えなきゃいけないなということを遊説しながら思った次第でございます。改めまして、県会議員候補の中川博司でございますが、今回の私県議選のスローガンはですね、松本発夢つなぐ県政、松本発夢つなぐ県政、こういうふうにしています。松本発っていうのはちょっと意味があってですね、よく挨拶回りに行くとですね、北の新幹線、南のリニア、どうする松本ってこれ言われるんですよ、みんなから。それで、せめてですね、三狭山トンネルの無料化をしろってことを、この2月定例議会でも知事に対して申し上げました。で、私がやる前にですね、上田の県会議員が先にストレートで、投げてですね、三狭山トンネル無料化しろって言っちゃったもんですから、一回でできないっていうふうに知事が答弁しちゃったんですね。そうすると同じ答弁しか知事はしないってことは分かってるもんですから、それじゃあ知事さん、一体この三狭山トンネルの大事さ、国道254号線がどういう道路だというふうにあなたは思ってますかっていうふうにちょっと変化球を投げ直して、そしたら知事はですね、中心地区と選挙の時に東進へ行く時には必ずこの三狭山トンネルを通って大事なトンネルだというふうに思っているというふうに言うもんですから、であるならば私は全国の道路の有料道路を無料道路にした例を調べました。3つ例があります。1つはあんまり通らなくて儲からないんでこの際紹介してしまえって言って紹介してしまった道路もありましたし、儲かってですね早く紹介できた道路もあります。それから政策的に無料にしたところもあります。例えば県が作ったんですが、知能の立石内区バイパスの有料道路が前はあったんですが、あれは知能市が買い上げて無料化にした、まあ、そういう政策もできるものですから、いや知事さん、じゃあどういう条件を作ったらこの無料化にできる、ね、召喚を早くすることができるのかということを、まあ、改めて質問したんですが、まあ、いろいろ返事はなかったんですね。で、私は実はですね、木曽義仲巴のですね、NHK 大河ドラマ化の運動をやってるんです。まあ、来年は真田丸が、大河ドラマに流れるんですが、真田幸村も、実は木曽義仲と一緒に、京都に一緒に攻め上がった、信濃源氏一党の雲野一族の末裔なんです。で、木曽義仲はですね、実は当時は、木曽っていうのは美濃郡で岐阜なんですよね。で、木曽義仲は信濃で育ったっていうことで言われてると、そうすると松本で育ったんじゃないかっていう説もあるです。で、松本地域には結構木曽義仲ゆかりの地域がたくさん場所があってですね、目戸場町にあるお寺は木曽山っていうお寺も あって、木曽義仲なんか宝物があるらしいです。で、見せてくださいって言ったらね、いや見せられない、いやこれ本当にあるかどうか分からないんですけども、私のおふくろの出た朝日村行くとですね、うちのおふくろの姉さんというのはまあ大正生まれなんですが、吉中様っていうんですよ、吉中様っていうんですよ、と思いましたけども、そのくらい木曽義仲っていうのはこの松本地域にゆかりなんですが、その義仲はですね、信濃源氏一党を呼び集めて、そして東御市雲野宿にある白鳥神社というのがありますが、この白鳥神社の宮司がまた県会議員で、私と同僚の改革新風の県会議員で、これは無投票当選で先にしちゃったんですが、この白鳥神社で戦勝祈願をし、そして直江津に上がり、富山の親部にある栗から峠っていうところで、相手はですね万という平家軍に対して、こっちは3000騎しかいないんですが、牛にですね松明をつけて、それよりも大勢に見せて地獄谷に追い落とす、そして勢いつけて京都まで攻め上がったというような話がある、そのルートなんですね。とよく考えてみると、これ新幹線、北陸新幹線のルートに上がっていくんですよ。で、この中南新地域と東北新地域を結ぶのがこの国道254号線三狭山トンネルなもんですから、歴史のルート、もちろん日常のね生活道路でもありますし、物流の大事な道路でもありますし、さらにこれから新幹線が通るリニアが行くなんていうことになったら、本当にそこへどう結びつけていくのかっていうのは松本としての課題ですから、そういう意味でこの三狭山トンネルの無料化、歴史の道としても残してほしいという意味で、ちょっと話が長くなりましたけども、松本発っていうのはそういう意味で松本の底上げを図ろうという意味でもありますし、もう一つはそういう
インフラだけじゃなくてやっぱり質の問題ですよ。やっぱりあの質の問題でこの松本の底上げをしていかなきゃいけない課題がいくつかあります。でそれが今度はこの夢つなぐ県政の方につながっていくんですけれども、今あの働いている人の3分の1、2000万人を超える人がパート、アルバイト、派遣契約、臨時嘱託といった不安定な働き方になっているし、若い人の半分は正社員になれないですっていう時代なんですよ。で結局あの お父さんやお母さん、おじいちゃんおばあちゃん本当に苦労して、自分の子供や孫を上の学校を出してあげても出てきても正社員になれない。これちょっとね、こんな不幸なことないんじゃないですかね。あの若い人がですよ、正社員になれないね。で私はまあ、この問題は結構ずっとこだわってやってきましたけれども、例えば最低賃金を今県は728円ですけれども、これ年間2000時間働いたって150万にならない。150万ですよ、150万にならないです。で1000円に上げたって200万円ですよね。でそれでもね、中小企業、零細企業の方に言わせると、いや中川さん悪いけどうちじゃそんな最低賃金1000円払えない、そんな体力がないって言われます。率直に言われます。で挨拶行った先でもですね、もう大手の会社に部品を納めてる会社に行くとですね、いや中川さんね、アベノミクスなんてね、この地域には何も恩恵ないよ、何しろ大企業から元請け企業から部品の納品単価を今までの7割にしてくれ、5割にしてくれって言われて、もんなも利益がなんか出ないけど、でもやめちまえばそれこそ失業しまうし、とにかくまあギリギリのところでやってるんだよって言われます。で私はね本当にそうだと思うんですよ。だけどあのアベノミクスがですね、円安株高が誘導して輸出関連の大企業を大儲けさせた、そしてそこの企業行って安倍総理大臣が行って賃金上げろって言うんでしょ。でも日本の労働者の7割は中小零細企業で働いてるわけですから、中小零細企業を支援して、そしてそこの生活を改善する他方がよっぽど経済対策になるわけですから、そこをきちんとやれということをやっぱり県政の立場からも、あるいは県でできることはやっぱりやっていきたいというふうに思うんです。じゃあ中川一体これまでの4年間で何やってきたんだって言われると思いますけれども、私は建設産業で働く皆さんの賃金水準を上げるための努力をしてきました。1997年オリンピックの前夜が長野県の建設労働者の賃金が一番高かった時があります。日当で言えば1万7000円でした。でその後ですね、秋田が最初だったかなと思いますけど、日本中で談合の問題がね出てきて、それまでの指名競争入札から一般競争入札になって、県が発注する契約がですね、それまでまあ 90% くらいで落札されてたのが 70% まで落札率が下がったんです。でこれ落札率下がるとどこにしわ寄せがいくかっていうと、働く人の賃金なんです。結局働く人の賃金を下げ続けてきて、今はですね、当時平均で1万7000円だったのが4000から5000下がって1万2000円くらいになりますが、でさらにそこに輪をかけて手間受けっていうのが出て、まあ偽装受け負いなんですが、例えばこの部屋の壁をザーッと塗るのにですね、10万円でやってくれっていう、まあ受け負い契約をするわけです、左官さんとね。で、そうするとこっち側の左官屋さんですね、いやいや俺だったら5万円でやるよ、俺だったら4万円でやるよってなって、どんどん下がっていっちゃうんですね。そしたら最終的に計算してみたら、時給で最低賃金を割ってるなんてことも現実には起きています。そうすると何が起きるかっていうと、そんなや賃金の安いところに若い人は行かないですよ。新しくそこへ勤めようっていうふうに思わないです。で今建設産業で働く皆さんの組合で県の建設労連っていう組合があるんですが、そこにお大工さんで20代でいる人は長野県内に167人しかいません。今現場で家を建ててるのは60歳以上です。あと10年20年先のことを考えたら、もう日本式の建設ができる、建築ができる人いなくなっちゃうですよ。まあね、安倍知事が、菅根市長がね、どんなに立派な街づくりの図面描いたって、最後現場で働く人がいなくなっちゃったら、それこそ絵に描いた餅になるわけ
です。で、私はせめてね、長野県が契約する工事現場、建設現場で働く人は、適正な労働賃金を払う、また適正な労働賃金を払う企業を大事にしてほしい、まあ、こういう条例、長野県の契約に関する条例を昨年2月の定例議会で、ずっと提言書をし続けてきて、全会一致で可決をしてもらいました。引き続きこの格差是正の問題しっかり取り組んでまいりたいというふうに思いますが、うんと悲しいのは親の所得の格差が子どもの教育の格差につながって、そして貧困の連鎖になっていく、これが本当につらいことです。子どもの数減ってるんですけれども、実はこの長野県内の就学援助を受ける子どもの数は増えてるんです。10年間で4600人増えてるんです。で、率もね、30人学級で前は 7% でしたから、2人くらいが就学援助、10年前はですよ、2人くらいが就学援助を受けていたんですが、今 10% ですから3人に増えている。で、松本市は 15% ですから 4.5 人は就学援助を受けています。で、保育園はどうかというふうに思って調べましたら、公立の保育料、保育料を算定するときにはそのうちの所得を算定しますから、調べましたら生活保護を受けている世帯、非課税世帯、それから均等割だけを払っている世帯足すとですね、松本市ですよ、 14.7%、 つまりもう保育の時からもう就学援助を受けるような貧困世帯が 15% ぐらいあって、それが小学校行くと就学援助を受けるという状況になる。私長野県内全部調べましたけれども、一番高いところでは村の名前言いませんが 27% っていう村もあります。だからね、格差はね、確実に実は拡大しているんです。長野県は今年この新年度から3人目の子供からね、保育料を無料化にさせてもらいました、市町村と協調して。でもね、せめてね、そういう均等割だとか非課税世帯くらいまで、私は保育料の無料化というのを拡大しなければ、安倍知事は日本で一番子育てしやすい県を目指すって言ってるんですから、せめてそのぐらいのことをねしなければそんなこと言えないというふうに思いますので、私は安倍知事、選挙は安倍知事を応援しますけれども、でも議会では県民の暮らしを守るためにはしっかり対峙してやるべきことをやれということは言います。丸山先生からですね、お褒めの言葉いただきましたけど、一般質問もですね、最後は知事を引き出すようにしたら、いろいろ課題ありますよ、いろんなこと言うんですが、これを質問したら部長はできませんって答える、これを質問したら、これも部長に答弁したらできません、これできません、できません、できませんで知事のところで最後答弁がいけばできませんなんて言えないですから、できるような答弁を引き出すような質問って、こう全体の中でこう追い詰めていくわけですよ。で、そういう質問もしてきていますけれども、いずれにしましてもですね、格差是正にしっかり取り組んでいきたいというふうに思います。それから2つ目は高齢者の問題です。団塊の世代の皆さんがこれから高齢化していくと、今ある医療資源、介護資源だけでは足りなくなるので、国は在宅医療、在宅介護を強化していく。例えば病院に入院していたら、病院から追い出すってのはね、言い方よくないんですが、早く病院から出たら点数が上がるとかね、そういう診療報酬体系があるんですけれども、要介護3、4、5しか解くようにこれからは原則入れない、1、2は入れませんよって制度に変わってきてるんですけれども、ただね、実際に現場を歩いてみると、ほとんどの場合老老介護の宅が多いです。要介護1、2で解くように入れない、どうするかっていうと、月20万もする老健施設に、ね、夫婦2人の年金足しても足りないので子供から仕送りしてもらって老健施設に入れてるってお宅結構あるんですよね。だから私は必要な介護施設、必要な病床は確保するべきだというふうに思いますが、一方でこれまでの高齢者医療の在り方ということについては、もう一度やっぱり考え直す必要があるというふうに思います。私の先輩で高山芳美っていう市会議員がいたんですけれど、市会議員としてはもう降りてますけれども、高山さんのおばあちゃんがですね、
あの病院に入最後もうこれで最後だよって言われて病院に入院をした、気管挿管をしてですね、もう してしまえばもう水も飲めないしね、ご飯も食べれないんですが、非常に苦しそうにしてたので、いやこんな苦しいまま最後を見とるのは嫌だなと思って、家へ連れて帰ってきたんです、笹賀なんですが。で神林赤羽院って言って訪問診療してくれるいい先生がいるもんで、赤羽先生に見てもらって最後を見とったんですが、帰ってきた途端にですね、ニコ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 笑って、もう水も飲めないしご飯も食べれない、もう自然死を待つしかないんですけれども、でも近所の皆さんが訪問してきてくれてお見舞いしてくると、もう本当にニコニコして、ニコニコ笑って自分で生きてきた地域で自分の家で亡くなることができたという話を私聞きまして、これじゃないかなというのは思ったんです。それは必ずしもそれがみんなができるわけじゃありません。でも高齢者の方がどう生きたいのかということを大切にする地域づくりってことが大事だというふうに思うんです。どう生きたいのか、どう生きたいかっていうのは言葉を裏返すとどう死にたいかっていうかね、どうするのかってことになるんですけれども、でもそれをですね、やっぱり家族や医療や介護やそして町会や民生委員や健康づくり推進、こういった地域の力でやっぱりこれを支える、そういうことが大事だと思うんですね。で支えるって言っても結局は今度は自分のいつかは自分の問題になるわけですから、そういうやっぱり支えられる地域づくりというのが必要だと思います。で松本市は杉内市長がね、健康寿命延伸都市を標榜して、そういう地域ケア会議っていうんですが、これ町会連合会単位で今始めてますが、将来的にはこの南浅間町会の中にその地域ケアシステムっていうのを作って、まあ、もっとも今の南阿佐はね、町会長さんはじめ本当に日和のいい町会なんで、どこで何かあったっていうのは結構みんなよくね知ってて助け合いをしているというふうに思いますけれども、そこに在宅医療だとか在宅介護だとかそういうものも入れながらですね、本当に住みやすい地域にしていく、そのために県がね何をやるかっていうことが大事だというふうに思いますので、県としてその点もしっかり取り組んでまいりたいというふうに思います。最後にですね、一つだけ最近いい話があったんです。県会議員やっててよかったなと思ったことが一つあって、それはですね、違う分野を結びつけることができたんです。松本養護学校がですね、松本電鉄が民事再生で、会社再建になったもんですから、路線バスの朝日線が下今井から向こうは、廃止されたんです。それで、養護学校に通う子どもたちは朝1便だけ下今井まで行って、そこから歩いて養護学校に通ってたんですけど、電車の松本に着く電車の都合で朝2便目のバスに乗ってくる子どもたちもいるんですが、これは空港で降ろされちゃうんです。松本空港で降ろされちゃう。でそこへスクールバスが来て、子どもたちを連れていくんですけども、なんとかそれをね、朝2便目も下今井までバスを通らせてほしいって学校の方から保護者の皆さんから言われて、そりゃそうだよね、だけどそんなことどうしてできないのって思うじゃないですか。でも私はね、すぐ松江に行きましたよ。松江の労働組合に私応援してもらってますから、会社の自動車担当のですね部長のとこ行って、いやいやそうは言ったってかわいそうじゃねえかと、なんとかしてできないのっていうふうに直訴しました。そしたらね、いや中川さんそう言ったってね、ちょっと話長くなってしませんけども、小泉構造改革の時にですね、貸切バス会社の規制緩和っていうのがあって、長野県中に民間の新しいバス会社がボンボンボンと出てきたんですね。で過当競争になってるんですね。でかつては高速バスと貸切バスの黒字があったもんですから、路線バスの赤字の穴埋めをして、そして松電造体としては路線バスを結構持って走ってきたんです。ところが貸切バス会社の方が過当競争になっちゃったもんだから、ここが利益が出なくなっちゃったんです。出なくなったもんだから結局赤字の路線バスを切ったっていう、経過があるもんですから、私も全然知ってるもんで、いや中川さんよく分かってるじゃねえかと、赤字のところは走らせられないんだよと、だって赤字の路線バスを走らせたら、あんたが一生懸命言ってる労働者の賃金だって上げられないんだよって言われるとね、私もね弱いんですよ。いやそうだよね困ったなと思いました。でやったことはですね、松本市の交通対策会議、公共交通会議っていうのがあるんですけれども、そこに持ち込んだんですね。
で松本市に持ってってそういうバス2便目もなんとか走らせてくれないかということをお願いしたんです。この松本市の公共交通会議で議論されたもので、例えば西部コミュニティバスだとかああいうものを走らせているんですが、そういう切られた路線バスをもう一度走らせるっていうのもその公共交通会議で議論して認められれば、そこに市が税金を投入して走らせるということができるんです。で3月13日の公共交通会議でそのことが認められて、朝2便目もですね、下今井までバスが走ることになったんです、4月1日から。ただね、すぐ松本湯川区の校長先生、教頭先生から私のところ電話かかってきてね、いや中川さんありがとうございましたって本当に言われて嬉しかったんですけれども、何が言いたいかというとですね、実はこれ松本養護学校ってのは教育委員会の障害支援課の仕事なんですね。で一方でこの公共交通ってのは松本市の交通政策課の仕事なんですよ。だからそれぞれが勝手に思ってるとこれね結びつかないんですよ。で、教育そこの養護学校の話を教育委員会の立場で聞いて、そしてどうしたらいいかって考えて松本市に持ってって交通政策にした。つまり教育政策と交通政策を結びつけることと県と市を結びつける、そしてそれがその、その役割をですね県会議員として果たすことができたっていう、小さい話かもしれませんけど、私はこれね結構県会議員としては大事な仕事だったんじゃないかなと思うんです。これからもですね、そういう意味で先ほどご紹介もいただきましたけれども、地域で、いる皆さんの思いをですねしっかり県政に届けるために頑張ってまいりたいというふうに思います。それで今回の県議選松本地区は国政主要政党の公認候補が全部出揃っている特別な、県内での選挙区です。私は国政の課題であります集団的自衛権行使容認は反対ですし、 TPP 反対から原発再稼働反対という、こういう立場です。でマスコミの皆さんが、中川さんは今回の県議選で国政の課題と地方課題どちらを優先して喋るんですかっていうふうに言うもんですから、私は同じだって言ったんです。なぜかというと国政の課題だろうが県政の課題だろうが市政の課題だろうが、最後は一人一人の市民の平和で安心な暮らしを守るために政治があるわけです。だから私は同じだっていうふうに言いました。この姿勢は私は今後も変えるつもりはありません。先ほど荒井事務局長から少し選挙の情勢お話がありましたけれども、国会議員やってた人がですね、ほたかの人がわざわざ松本へ来て、そういうこと前にもありましたけど、人がですねこの松本へ出てきてですねやるわけですが、この人結構強いんですよ。この前の12月の衆議院選挙で2万票取っているんです。4人の選挙区で2万票ですから、もちろん2万票県会議員で取るなんて人は今まで例がありません。今まで最高で牛山芳子さんで1万7千票取ったってことがありましたけれども、仮に6割だとしてもですよ、1万2千票出るわけです。で前回私は最下位で1万500票で当選なもんで、どうしたって2千票足りないわけですよ。考えるとこれ聞いた時にね、私はね、今回ダメかなと正直思いましたよ。だけど荒井事務局長をはじめですね選対の中で議論して、いやこれは絶対負けられない選挙なんだから、とにかくあと2000票上積みしようということで、この間死に物狂いで皆さんに応援してもらって票を拡大してもらいまして、ようやく1000票は積み上がってきました。あと1000票なんです。あと1000票積み上げれば必ず勝てる選挙です。でそういう数字のこともありますけれども、私はこの間1万件挨拶回りして、留守のお宅もあります。大体 65% くらいは在宅してお行き合いしてますけれども、6500人の人に行き合ってきました。この選挙中もですね、長和の山の中で、おばあちゃんたちの声も聞いてきました。僕の卓球部の後輩が案内してくれたんですけれども、先に電話してですね、いやおばあちゃん悪いね、おばあちゃんって言わないですね、春子さんとかで名前言うんですよ。みんな名前がね、名字が一緒だもんでね、奥原とか勝山とかみんな同じだもんで、名前で呼ぶんですよ。おばあちゃんに「春子さんいるかい、元気かい」とかって言ってやるんですけども、ほっそですね行った先でそのおばあちゃんが「いや大変厳しい選挙なんでぜひよろしくお願いします」って言うと、真顔でですね、そうだってね、
頑張らなきゃダメだよっつって俺の手を取ってこう胸に手を当ててですね言ってくれるんですよ。あらかじめその後輩がですねみんなもう吹聴してあって厳しい請求だって言ってくれたらもんですからもう必死な思いで私にもそういう声かけてくれるもんですから私はですね負けられないんです。本当にいろんなところでいろんな声を聞いてきましたけれどもその思いが私のこの体中にあるもんですから絶対負けられないし負けないつもりで最後まで頑張りたいというふうに思います。ただ候補者一人がどんなに頑張ったって選挙は動くもんじゃありません。どうかご支援をいただいている皆さんのお力をですね結集いただいてでどうか県会2期目の男女へ送っていただくように心からお願いを申し上げまして、ご挨拶決意表明とさせていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。